ヒップホップは約50年前にニューヨークシティのブロンクスで誕生して、今ではアメリカではナンバーワン、世界的にも屈指の人気を誇る音楽ジャンルです。そんなヒップホップは若者を中心としてきた文化ということもあって変化が激しい音楽で、この50年の間にどんどん新しいものが生まれて姿を変えてきました。その新しいものが生まれる背景にはラップゲームを変えるスーパースターたちの存在があります。 EJ です。今回はですね、そんなね新しいものを生み出して後の世代にまでね大きな影響を与えたラップ界のね革命児4人を紹介します。このねゲームチェンジャーが次々と現れてくるのがラップゲームです。ラップ初心者の人とかはね、まあここで紹介する魅力的なラッパーたちから聞いていけばいいと思いますし、好きな人もね自分ならこのリストに誰を入れるみたいなね、そういう感じで考えるのも楽しいと思います。ラキム。ラキムがラップゲームに登場したのは1980年代の後半から1990年代の前半あたりのヒップホップゴールデンエイジと言われる時代です。まあラップをね分解すると、例えばリリック、歌詞とか、あとフローとか、あとまあライミングとかね、まあそういう要素がありますが、あらゆる面においてですね、当時のラップにはなかったものを持ってきて生み出して今のラップの形を作った神の MC と言われています。まずねリリックですね。まあ当時の歌詞っていうのはまあフリースタイル的なね、まあ今でいうバイブス重視のものが多かったです。まあ悪く言えばね、まあ考えさせられないとかね、深みがないという言い方もできます。そこにですね、まあちょっとね細工のあるちょっと詩的な表現だとか、あと教育的なね歌詞を持ってきました。まあ今でこそねマンブルなラッパーとリリカルなラッパーがまあ両方ねメインストリームにいるっていうのが当たり前ですが、ラキムは当時ですねリリカルなラップの可能性を示して後のラッパーにも影響を与えました。そしてフローです。まあね今ではね当たり前のようにこのラッパーのフローがいいとか、あのラッパーが新しいフローに挑戦してるみたいなね、そういう風に言ってラッパー自身もね相当フローにはこだわっていますが、そもそもですねラキムがフローという概念自体をラップに生み出したって主張する人も少なくありません。当時はですね、まあビートに対して素直というかね単調なフローが主流でした。そこにジャズ好きで自身もサックスを演奏していたラキムがジャズのレジェンドジョン・コルトレーンに影響を受けたというフローを持ち込みます。そしてライミング、まあこれね韻を踏むってことですけれども、こちらもですね、まあ当時は単調でした。例えば1小節目のケツ、そして2小節目のケツで韻を踏むみたいなね、素人の僕らとかが遊びでフリースタイルやってちょっとケツで韻踏んで、まあ韻踏んだみたいなどうやるみたいな、そういうのが主流でした。そこにですね、まあ、小説の途中に韻を散りばめたりだとか、あとねマルチライムって言って、まあ、厳密にね説明すると混乱しますが、複数の単語を組み合わせて韻を踏んでいくみたいな、そういうことを当時にやって、今ではもう当たり前のようにいろんなラッパーがやっています。まあ、今でこそねジーニアスのどこで韻を踏んだかが見れるチェックザライムっていう動画で、まあ、デンゼルカリーとかねあの辺がリリックをカラフルにマーキングしまくってますが、当時ねまだカラフルじゃなかったのをラキムがカラフルにし始めたっていうことです。そういうねラップに詩的な複雑さと深さを持ち込んでラップ自体の水準を上げたのがラキムと言われています。まあねラキムの影響を受けていないっていうラッパーを探すのが難しいぐらいに、もう本当にラップのあらゆる面でその功績が評価されていますが、まあ僕らがねこうやってねラップを語るときに、ね、当たり前のように考慮されるポイントが、もしねラキムがいなければ今なかったかもしれません。 Jay-Z はラッパーとしての記録もさることながら、ビジネスパーソンとしても前人未到の域に達しています。レコードレーベルからストリーミングサービス、ファッションからシャンパンまで、数々のビジネスを成功させる Jay-Z はヒップホップ界で初めてのビリオネアになりました。その資産は軽くね10億ドルを超していると言われています。しかし Jay-Z ももともと恵まれた環境で育ったわけではありませんでした。ドラッグがはびこるようなブルックリンのマーシープロジェクトで育った Jay-Z はもともとですね路上でドラッグを売るハスラーでした。そんなねストリートで大金を稼いでいた Jay-Z がそれよりもね才能のあった音楽の方にシフトをして、そのねまあストリートのねハスラーみたいなイメージをかっこいいものに商品化して、そしてそのハスラーの精神でどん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 大きなビジネスに投資していって、ヒップホップ界で初のビリオネアになりました。Jay-Z がこのようにゼロからラップ界の頂点に立つまでのストーリーっていうのは、まあ、同じような境遇で生活をする黒人男性の象徴になって、そして努力と才能で成り上がるアメリカンドリームの象徴にもなりました。まあ、Jay-Z はねヒップホップを軸に置きながらも音楽を超えて文化だとかあと経済にまでまたがる影響力を持つ存在だと思います。彼はラッパーにラップ以上の可能性を示しました。
まあ、ヤンキースの帽子をヤンキースの選手より有名にした Jay-Z のね、その世代ぐらい以降は世の中のね、若者のファッションのトレンドとラッパーのファッションっていうのは切っても切り離せない関係になっています。そしてラップ以外のビジネスを行うっていうラッパーも今ではね当たり前になっています。そのようなラップを超えてラップ以外のあらゆる面で可能性を示した Jay-Z の功績は計り知れません。エミネム。ヒップホップの歴史上最も曲が売れているラッパーがエミネムです。エミネムはヒップホップを世界的なものに押し上げました。まあ僕らもね、なんかテレビとか見ててもたまにね、エミネムやなみたいなね、そういう例えが耳に入ることもねたまにありますが、日本で一番ね有名な海外ラッパーはエミネムって言っても納得する人も多いと思います。まあね、ラッパー誰がおるか知らんけど、なんかエミネムっていうね名前は聞いたことあるみたいなね、そういう人がこの日本にもたくさんいるぐらいの世界的な存在です。まあね、エミネムの知名度が高すぎて過大評価されてるみたいなね、そういう人もいますが、ラップの実力っていうのはもはや意味不明なレベルです。まずね、聞いてすぐにわかるのは口からパーカッション鳴らしてるみたいな凄さですね。例えばラップゴッドとかゴジラみたいな早口のラップっていうのはわかりやすいです。他にもですね、彼の一見理解できないぐらいの、そことそこで韻踏んでんのみたいな複雑なライミング、そして面白いストーリーテリングも、もう他のラッパーが到達できないぐらいの領域です。このエミネムのラップの実力っていうのはヒップホップをね世界的なものにしましたが、彼が白人のラッパーであるということも彼のレガシーの一つです。こちらはビルボードによるラッパーのランキングトップ10です。まあね、このようなランキングっていうのは本当人によるので参考程度ですが、リストの中で唯一の白人ラッパーはエミネムです。おそらくね、このリストがたとえ50人トップ50になったとしても、白人のラッパーっていうのはエミネムだけだと思います。黒人が生み出した文化であるヒップホップにおいて白人のラッパーが高い評価を受けるっていうのは非常にね難しいことなんですが、まあエミネムの功績は誰もが認めるところですね。まあこのようにですね、まあラキムが変えたラップの仕方を怒りに満ちた白人の青年が圧倒的なスキルで世界に持ち出して、そして世界中の人に初めてラップの曲をプレイリストに入れさせたのがエミネムです。ドレイク。今世界中で最も有名なアーティストは誰って聞かれたら、まあトップ3ぐらいにはね、もう必ず入るのがドレイクです。アルバムが発表された時なんかもう基本的にどのストリーミングサービスでも1位になります。MRC データによると、アメリカでは音楽ジャンルの人気がね、2017年初めてヒップホップがロックを抜いて1位になったみたいですが、まあね、そのね、ヒップホップがナンバーワンになったここ10年のラップ業界の顔はドレイクって言ってもいいぐらいの影響力を持っています。まあドレイクはね、もともとテレビシリーズ、ドラマとかに出ていた俳優でしたが、そこから2000年代後半から2010年代前半ぐらいにアーティストに転向して成功を収めました。まあその時はですね、 R&B 調のエモーショナルで、まあ内省的なことをね歌うスタイルでした。まあオートチューンを使ったメロディックな曲調が特徴のカニエのアルバム 808&Heartbreak だったり、キッドカーディなど、まあ当時ね、メロディックで内省的な曲調っていうのはありましたが、もう今ではね、もう当たり前になっている R&B とラップのこのね、クロスオーバーっていうのを一般的なものにしたのはドレイクのインパクトがかなり大きいです。もう今はね、もうラッパーなのかシンガーなのかの区別がもう野暮なぐらいですね。まあみんな両方しますよね。逆にね、歌わないラッパーっていうのを探す方が今は難しいです。まあドレイクはですね、この10年間トレンドセッターであり続けているわけですが、流行の波だったり新しい才能に非常に敏感で、彼がですね、まあ後押ししたり唾をつけておくことで、そのトレンドをですね、何十倍何百倍にも、膨らませるっていう特殊能力があります。時折ね、ブリティッシュアクセントでラップをしてイギリス人になることがあるドレイクですが、彼の UK ラップとの関わりも UK のラッパーがアメリカで受け入れられ始めた要因の一つです。他にもね、まあ、アラビックでラップしたり、スパニッシュでラップしたり、もう世界的にね、まあ、唾つけてるとか影響力を発揮してます。そしてドレイクがですね、まあ、ちょっとね、自撮りの動画をインスタのストーリーに上げてる時に流れてる曲ね、ここのちょっとした BGM にかけられたラッパーっていうのは一気にね、ドレイク効果でブレイクするみたいなこともたびたび起きますが、今ね、ラップゲームのトップで活躍するラッパーたちにもドレイクのプッシュを受けた、まあ、ドレイクチルドレンが多いです。例えばケンドリック・ラマーだったり、 A$AP ロッキー、そしてミーゴスとかもドレイクのツアーに呼ばれたりだとか、曲の中で一緒にコラボしたりだとか、ドレイクの息がかかっています。このようにね、ドレイクはどこにでも顔を出して持ち前の影響力で人気をね爆発させるわけなんですが、もうね、彼はこの10年間ラップ界をもう自分の手のひらで転がしてきたと言っても過言ではありません。恐るべしシャンペンパピ。
はい、こういう感じでもう今回ねラップゲームをガラッと変えたゲームチェンジャー4人を選びましたが、あなたならね誰を選びますか？ぜひコメントしてください。はい、じゃあ今回もご視聴ありがとうございました。